もないやつおでんとこへ来い。俺もないけど心配するな。皆さんこんにちは。金のないやつはおでんとこへ来いの時間です。講師の安藤博先生です。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。さあ、コメント欄でですね、微妙に元気のないタイトルコールも味というコメントもいただいたことがあったんですが、今日は元気にタイトルコールをいただいております、はい、いつも元気なんですけどそうですよねさあ、本日のタイトルは、はい、米国の中央銀行は民間銀行というテーマです、はい、本日質問をいただきましたのは黄色人種さんです。こんな質問をいただきました。まず、日本銀行は民間の銀行なんでしょうかということ。そして、アメリカの中央銀行は民間銀行で、政府が中央銀行からお金を借りているそうですが、この点の仕組みで日本銀行との違いが分かりません。理解が追いつかず頭がこんがらがっていますとのことですが、確かに結構ここはこんがらがるところですよね、うんうん、だから今すごくいい質問だと思うんですけど、日本銀行は一応政府が 55% の株式を持っているんですが、はい、株式会社です。株式会社、うん、株式会社で上場もしています、うん、だから皆さんも日本銀行の株を買おうと思えば、まあ、仮に売りに出てたら、うん、証券市場を通して株主になることは可能です。うん、ただ55% の株を政府が持ってるので、はい、基本的には政府の子会社だし、ご承知の通り日銀総裁とか、まあ、いろんな人事は国会同意人事っていうことになっているので、政府のコントロール下にあると、うん、政府のコントロール下っていうか、まあ、国会できちんとその人事を承認するっていう手続きを踏んでるんで、普通の民間企業みたいに政府がノータッチで好きなことやっていいよということにはなってないですよね。そうなんですか、うん、ということは政府が 55% の株式を持っているということは、残りの 45% は誰が持っているんですか。まあ、民間の人たちが持っています。民間の人たちが、うん、ただこれが誰が持っているかというのはよくわからない。あ、そうなんですか、うん、はい。でそれに対してアメリカの中央銀行、いわゆる FRB、はい、連邦準備制度理事会というところは、はい、あれは完全に民間銀行が全部構成しているので、政府はノータッチなんですよね、逆に。ということは株式会社になるんですか、アメリカの、うん、株式会社というか準備制度理事会なんで、話し合いをする場みたいな感じですね。話し合いをする場所、うん、だから全然仕組みは違うんですよね、はい。で日本の場合はこれね、中央銀行の制度って、うん、よくこういうことが言われるんですよ、はい、中央銀行は独立しなきゃいけないと、政府とは独立した存在でなきゃいけないってことがよく言われるんですよね、はい、でついこの間も安倍元総理が日本銀行は政府の子会社であるって発言をした。これ知ってます？あ、はい。だからまあそれはもうその通りで、うん、その通りなんだけど、これに対していろいろ反発する人いるんですよ。日銀っていうのは独立性が大事なんだから、そんな子会社だみたいなことを言ったらいけないみたいなことを言う人いるんですけど、うん、まあ、実際株式を 55% 持ってるってことは、まあ、紛れもなく政府の子会社だし、そもそも中央銀行が政府と独立していなきゃいけないって、なんでそんなことを決めたんですかって思いません？うん、思います、うん、なんでなんでしょう。独立している方が中立性を保せるというふうに、そういうことを言う方は思うんでしょうか、うん、ね、一時それがすごく流行って、うん、で日本でもそういう仕組みが入れられて、一応日銀は独立性がありますっていうことになってるんですけど、そもそも考えてみると、はい、日本銀行っていうのは日本の中央銀行ですから、うん、その存在意義っていうのは何かって言ったら、日本国民の幸せのためですよね。まさにそうですよね。ね、日本国民が幸せで経済的に豊かに暮らせるようにするっていうのは究極の目的であるはずじゃないですか、はい、で政府も何のためにあるか、あ、
それはやっぱり私たち国民が幸せになるため。そうですよね、はい、一緒ですよね。一緒です。だから独立してるってことを言ったって目的一緒じゃないですか。だから仲良く一緒に仕事したらいいじゃないですか、そっちの方向に向けて。本当です ね、 確かにこう独立したり、ね、ましてや対立したりするようなものでなく、うん、一緒に協力をして国民のために頑張ってほしいです。そうなんですよ。だから何が独立性ですかと。独立なんかしてる必要ないし、政府がおかしなことしたらそれはそれに反対しなきゃいけないし、で政府がいいことやろう一緒にやろうよって言ったらそうですよね一緒にやりましょうっていうことで一緒にやったらいいだけの話なんですよ。だから変に中央銀行の独立性とかそんなことを云々する必要って実は全くないんですよね。うん、だけどじゃあアメリカはどうかというと、はい、アメリカの中央銀行って政府の子会社ではないので、うん、独立した民間の企業ということになりますよね、はい、じゃあ何のために仕事をするんですか。ではその FRB の意向に沿いたい人たちのためにでしょうか、うんうん、ということになりますよね、はい、だから政府のコントロール下にないということはこの人たち民間企業なんだから民間企業っていうのは基本的には営利を追求するので、はい、自分たちが儲けるためにはどうしたらいいかっていうことを考える団体ってことになるじゃないですか。確かに以前あのトランプ大統領だった頃に、うん、トランプ大統領はあまりこう利上げを望んでいなかったのに、うん、FRB の方は利上げを従っていたっていうような、うん、そんなこうねじれ構造があったというのを新聞で読んだことがあります、うんうん。だからそういう民間企業民間がそういう中央銀行の役割を担ってるっていうのは、うん、実はおかしな話なんですよ。そうですね、うん、そうすると国民のためというよりも、うん、やはりそう利益を求める人のために働いてしまうのではないかというふうに思ってしまいます、うんうん、でそれが当たり前になるじゃないですか、はい、どうしたって。で日本は幸いなことに日本政府の子会社で日本あの中央銀行を持っているのでだから政府と一緒に方向性は一緒ですよと、ね、で国民の幸せになるために国民が豊かになるために一緒に仕事をしていきましょうということが堂々と言えるわけで、まあ、全然違うわけですよねそこが。だけどなんかすごく世の中で言われてるのは、はい、中央銀行は独立しなきゃいけないとか政府が口を出すんじゃないとかっていう人結構いるんですけどいやいや別に口を出すとか出さないとかじゃなくって目的は一緒なんだから一緒に仲良くやったらいいじゃないですかっていう、まあ、それだけの話なんですけどね。まさにそうですね、うん、なんだかその独立したらいいという人はどちらかというと何でしょうあの政府と中央銀行 の、 その考えや、うん、そうあのものがこう反しているというふうに思ってしまってるんでしょうか、うん、なんかそんな気がしますよね、うん、でこれ独立させなきゃいけないって言ってる人はよくあの政府というか政治家に任せるとね、うん、もう金すりまくってバンバン予算つけまくって、うん、で自分の政治権力をすごく増やすために、うん、もう大盤振る舞いしまくってめちゃくちゃなことをするから日本銀行がそれをコントロールするんだみたいなことを言う人もいるんですけどさすがに日本の政治家はそこまでバカじゃないと思いますし、はい、やっぱり自分の政権を維持しようと思ったら、ね、経済を順調にこう成長させていくっていうのが、まあ、普通の考え方なんで、まあ、なんかそういう突出したおかしな政治家が出てくるのを食い止めるために日銀を独立させているってちょっとそれは理屈がおかしいんじゃないのかなっていう気がしますよね。ああ本当ですよね。そういう一部の何かこう政治家がいるかもしれないという危惧のためにそのような独立と考えるのではなく、うん、むしろ連携して私たちを助けてもらいたいと、うん、本当にこう政府そして日銀が国民にとってすごく大きな頼れる存在になるというのが一番の理想ですね、うん、そうですよね。で今実際こう政府の出してる国債を日本銀行はもう全部買いますよって言ってくれてるじゃないですか、はい、ということはもう国債を出したらこれ必ず資金調達ができるっていうことを、まあ、政府は保証されているわけですし、はい、で金利も上げないようにするよって日銀は言ってるから金利を上げる上がる心配もないわけですよ。だからまさに今ちょうどお互いに協力しながらやれることをお互いにやって、そしてなんとか日本の経済を良くしていこうっていう方向では今一致してるわけですよね、まあ、残念なのは政府がもっと国債出せばいいのにこれを出し渋ってて経済が回復するのを食い止めてるっていうのをまあ政府がやってるわけだけれども、まあ、これ本当に今の流れのまんまちゃんともっと政府がまともな
考え方に変わったら日本の経済は再生することができますよね。じゃあ政府がしっかりと政府の赤字はみんなの黒字だということを、うん、政府が分かってくれた時に大きな力になるのが日本銀行だということなんですね。そうですよ。で、日本銀行はこれちゃんと分かってますから、僕も国会議員だった時に日本銀行に質問してもらって、はい、日本銀行は政府が国債を出すと民間のマネーが増えるっていうことをちゃんと国会で答弁してくれるので、うん、政府の赤字はみんなの黒字っていうことを、うん、きちんと分かっている人たちなので、あとは財務省とか日本の政治家の一部の人たちがちゃんと考え方を理解してくれれば、私たちはもう一度経済成長を取り戻すことができます。その経済成長を取り戻すためにも、はい、ぜひ日本銀行にこう大きなこう 頼りにしていきたいなというふうに思います。はいはい、さあ、こういうわけで本日はアメリカの中央銀行は民間銀行という質問にお答えいただきました。皆様にもお願いがございます。コメント欄にぜひ皆様からの質問やそして感想をお寄せください。皆様からお寄せいただきましたコメントやそして感想は安藤先生しっかり一つ一つ目を通しておられます。はい、ありがとうございます。今日取り上げさせていただいた質問の他にも、小髭さん、田中康弘さん、読めないな、これ新富士さん、はい、新富士さんですかね、はい、だから桃太郎さん、オブザーバー大和さん、はい、秋堀さん、ね、こういった皆さんに質問いただいておりますんで、皆さん目を通しておりますのでよろしくお願いします。はい、これからも質問とコメントをお待ちしております。それでは安藤先生、本日も解説いただきありがとうございました。ありがとうございました。